では次はロシアンブルーのバブルちゃん、どんなお猫ちゃんかっていうのをまた時期を見てお伝えしたいと思いますので、楽しみに待っててください。はい、じゃあ皆さん今日はね、ロシアンブルーの特徴をお伝えしていきたいと思います。まず1つ目はこの綺麗なブルーの毛、実はですね、ロシアンブルーこの短毛なんですけど、ダブルコートでとっても滑らかで触り心地もいいです。あとはこのエメラルドグリーンの綺麗なお目目ですね。これ外に出ると本当に宝石みたいな綺麗な色をしています。あとはこのいつもこうクールな表情なんですけど、ロシアンスマイルって言われるたまにニコッとする表情があるんですよね。それがですね、ギャップがあってとっても可愛いです。ロシアンブルーのバブルちゃんと1年近く過ごしてきて、ロシアンブルーという猫がどんな猫ちゃんでどんな特徴があるのかっていうのを紹介していきたいと思います。結論から言うとボイスレスではないですね。ただ圧倒的に泣くことがないです。少ないです。で、じゃあいつ泣くのっていう時はとても嬉しがった時とか、あとはご飯をおねだりする時とか、あと一番大きな声が出たなっていうのが病院で注射してもらう時にこうギャーっていう風に、あれこれバブちゃんなのかなって思うぐらい大きい声が出たことがありますね。ちょっとね、向いて、向いて。すごいコンポート。頑張れ。はい、頑張りました。それ以外は本当に泣いてもちょっとかすれたような泣き声で本当にうるさくないです。全然気になりません。ですね、活発です。遊ぶ時には本当に家中走り回って、しかもこれねスリムなボディなのでとても運動神経がいいんですよ。なのでモンキーキャットって昔言ってたんですけど、木登りとか高いところに登るのもすごい得意で、めちゃめちゃ活動的で活発です。バブちゃんはですね、本当に元気です。元気だし、アルスくんとも仲良くしてくれるし、僕たちにも懐いてくれてるので、本当にいい猫ちゃんです。優しくて活発で元気な猫ちゃんです。あんまりこう身につけるものが好きじゃないので得意ではないですね。なかなか難しいかも。今までの動画でもご紹介してきたんですけども、最初はですね、やっぱり音とか知らない人とかいると怖くて、あんまり散歩できなかったんですけども、だんだん慣れてきて、もう自ら先頭を切って歩いていくような散歩好きになりましたね。震えてる。
めちゃくちゃ遊びます。もうおもちゃも大好きだし、アルスくんともよく遊んだりしてますね。あとちょっとびっくりするのが、例えば自分が遊んでほしいおもちゃを目の前まで加えてきておねだりをすることもあります。することもっていうか、1日1回ぐらいはしてきますね。なのでその時はいっぱい遊んであげてます。あ、持ってきたよって、これ貸してよって。ロシアンブルーは動画に向いてると思います。アルス君とも仲良くしてくれてるし、とても優しくて仲間意識が強い猫ちゃんだと思います。そうですね、飼いやすいと思います。さっきお伝えしたやっぱ仲良くできるし、あと鳴き声もすごい少ないので近所迷惑とかにもならないし、あとは元気よくみんなと遊んでくれてるっていうところも飼いやすい特徴だと思います。で、一つちょっと大変かなと思うのが、やっぱりラグドールのアルス君みたいに抱っこがそんなに好きじゃないので、抱っこしたい飼い主さんとか、あとはお風呂もとっても苦手ですね。水が嫌いでちょっと暴れちゃうってとこもありますね。かなり苦手だと思います。まあ猫ちゃん全般そうですけどね。こんな感じですぐ遊んでってこうやってきてくれます。バブちゃん、あと少しで1歳じゃないですか。はい。どんな感じの1年を過ごしてほしいですか？そうですね。まあ今年1年はいっぱいいろんな経験をしてくれた1年だったと思います。次の1年はもっといろんなところに連れてってあげたりとか、あとアルス君ともっといっぱい遊んでもらったりとかしてほしいなって思います。バブちゃんが好きな遊びって何なんですか？バブちゃんが好きな遊び、ネズミですね。ネズミのビヨンビヨン。ネズミのビヨンビヨンが大好きです。バブちゃんが一番好きなネズミのビヨンビヨンです。いや、捕まえた。捕まえました。バブちゃん捕まえました。逃がさないぞって離さないよって言うよって抱っこしてるよって逃げたよってはい、皆さんということで今回はロシアンブルーの特徴をお伝えしてみました。どうですかね、参考になったでしょうか。もしロシアンブルー飼いたいなと思ってるけど、どんな猫ちゃんなのかな、飼ったら後悔しないかなとか思ってる方がいらっしゃったら参考にしていただければと思います。本当に飼いやすい猫ちゃんなので絶対楽しく過ごせると思いますね。バブちゃん、これからもよろしくね。じゃあ皆さん、またね。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。